パン一度はない。確かにちょっとこうやったらこんだけ入る。いやいや。せっかく協力してくれたんだからな。そこでやった。向こうに入って動画するの。だいぶこっちに流れてる。海がね。いやいや、これじゃない。まあ、もうちょっと。関西の。向こう行くよ。ちょっとこっちにやっぱり中ないかな。もうちょっと待ちましょう。こっち流れてるから。子供たちがびっくりして見てる。ハートに見てる。だいぶこっちにゴミも乗ってきたな。よくはないよ。今投げましょう。綺麗になってきたな。ゆうきさん。おい。